そうやな。YSSS のノノノエノンと夏休み中にまんまると太りました。テンションよげこんちゃんホモでーす。ということで今日2人とも制服着てるんですけれども、私はもう高校卒業してね、早半年経ってましたので、あ、そんな経ってないな、3ヶ月4ヶ月ぐらい経ったんで、もう本当にババアが制服着てる状態になってるんですけれども、モモさん現役ですよね、はい、季節感がおかしい、はい、季節感おかしいですね、まあ、ちょっと寒いかなみたいな、冷房寒いギャルみたいな感じなんですけれども、本日はですね、みんな大好き学校あるあるYouTube のコミュニティで募集しましたので、たくさん面白いコメントいただきましたので、今日は学校あるある紹介しつつ、ちょっとうちら初の寸劇をやっていきたいと思います。初じゃないけど、久しぶりの寸劇をやりながら紹介していきます。ノイノン番組を見てくれてる視聴者さんですね、かなり学生さんが多くって、まあノイノンも一応学生中学生なんですけれども、高校とか中学とかって校則があるじゃないですか、まあ、小学校もそうだけど、その校則に縛られてる中のあるあるがかなり多かったので、その面白いあるあるをたくさんご紹介していきます。たくさんのコメントいただきまして、なんとですね、288コメントもいただきました。で、いいねは876でございます。すいませんね、勝手にこの写真使って。私さ、のんちゃんがインスタにあげるのかなと思ってさ、その写真あげたらなんか使われてた。はい、勝手に使っちゃってるんですけれども、ボノシがこれキュンの撮影でね、学校にいた時の写真を使わせていただきました。熱すぎて死にそうだった。はい、熱すぎて炎天下の中踊ってみた、はい、踊りました。はい、よかったです。楽しみにしててください。楽しみにしててください。その時の衣装とはちょっと違うんですけれどもね、2人とも身長高いのにさ、雑魚高いってさ泣く。じゃあ紹介、はい、紹介していきます。ありがたいことに296コメントもねいただいたんですけれども、ありがとうございます。全て紹介しきれないということで、あの全部目通してるのでハートを押してるんですけれども、ちょっと今回の動画以外にもここから選んで動画にしたいと思いますので、まだ書き込んでない方はまたこちらに書き込んでくると嬉しいです。本日はですね、12個ピックアップいたしました。それでは寸劇スターティン。先生が大事なことを言うときあるある。ほのぼの先生ね、じゃあ私は学生するわ。はい、じゃあ今から大事なこと1回しか言わないので、皆さん耳をよーく澄ませて聞いてください。メモとか書いてね。ちょっと待って1回しか言わないよ。ちょっと待って1回いいよ、大切なことなのよ。ほのぼの先生の体重は最近40キロになりました。40キロ。はい、もう1回言ってください。ちょっと大事なことなんだから、1回じゃなくてもう1回言って。さっき言いましたよ、1回しか言わないって。他の子に聞いてね。はい、分かんなかった子他に聞いてください。あるあるだね、うん、あるある、なんでやねんっていう。え、で何回か言ってくれるぞ結局何回か言ってくれるから、まあまあって感じ。うん、じゃあってあれでも1回しか言わないねって言ったことを何回か繰り返して、ね、え、これ何ですかって言ったでしょって言ってすいませんって言ったりするの結構ある。なんでなんだろうね、大事なことだったら2、3回繰り返してくれってね、うん、だってさ、うん、訓練の時とかもさ、訓練ってめっちゃ言うじゃん、大事なこと2、3回くらい。だからさ、やっぱ大事なこと何回も言った方がいいけど、多分1回しか言わないってことによって周りの人がちゃんと聞こうっていう風になるんだけど、そうまあ中学生もならないよね。はい、ならないよね長く言ってもらってお願いします。次いきます。話し合いの時の先生の居場所。いや、ちょっとそれ休みなんだよね。え、そうなの？え、あ、ポロポロちゃん隣誰だっけ？え、中村くん。あ、中村くんか。あ、休みなんだ。休みなんだよね。あ、てかさ、どうする？半決め。え、でもね、半決めか。え、でも、やっぱり、え？先生何座ってんの？ここ休めるな、今日。半決め。なんか来たんだけど。だけど、そこ喋んない、そこ喋んない。あ、喋ってちゃった。違う。はい、ということで、はい、私の場合は給食食べる時とかに、うんうん、前までは先生が前に行ってたんだけど、3年になってから女の先生になって、うちの後ろの子がたまに休みになる時に、うんうん、先生絶対そこに座ってお弁当食べる。普通さ、先生ってさ、ここにいてさ、で生徒がここでさ、こう前向いてこう食べるわけ、普通はね。なんだけど、その先生は空いてる席に座って食べるから。へえ。なので話の時はないけど、ああ、給食は、給食の時はある。そう、これ一応ですね、文章で読みますと、話されてる時大体先生後ろにいるか休みの人の席に座ってくるくないって書いてあって、確かにと思って。話し合いの時、うちらの時代は先生も混じりたくてかわからんけど、休みの人の席に座って大体こう。でもそれ多分先生によると、あーね、先生によると思う。
確かに給食はあるわ、うん、ね、あれもそうじゃない、なんかさ教育実習生もさご飯食べるとき大体班回ってこない、教育実習生。ごめん、私ね班とかそういう時代じゃないんだ。あ、そっか。だから班活動のときクソ気まずい。あんま話さない人とかいつも話さないからね。あ、意見なんかありますか。私から言いますねみたいな。そっか、これはコロナまであるかもね。私の時は教育実習生がだいたい回って半回って食べに来るっていうのがあった。じゃあ次行きます。先生の口癖ある。今日さ先生のさ口癖皆さん、皆さん、皆さん、聞いてください。今日ですね、今日ですね、転校生がね、ということで今のはですね先生の口癖数えちゃうってやつでした。めっちゃいるよね、うん、うちもやるんだけど。うちもやらないな。うちはやらない。ちゃんと優等生だから。うちも優等生もやるわ。2年生の時に、うんうん、音楽の時ってさ、うん、男女で2列でさ男女、うん、男女ってなるんですけど、うんうんうん、横だからさ結構話しやすいわけよ人、うんうん、で後ろの男子がさ、うんうん、その先生の口癖がさ、うん、とかさ、うん、そういう感じだったのね、うん、何回も数えるっていう、うん、で授業ちゃんとまともに受けず、うん、ここ線引くのって聞くっていう。の方がね。そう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 、数えつけてことね。今度さ今は友達と話して2回で3回で4回でとか言ったんですけれども、友達がいない私みたいなこうぼっちがその先生の口癖数えるときは基本的に正の字でこうやってってこう聞いてましたね。友達はやんないかもしれない。うん、優等生だもんね。やんないのは正解で。やんないよ。私はもう過去の話だから話せるけど、まあ、あなたは学生だから。やっぱ数えるよね、うん、数えたくなるもん。ちなみに先生の口癖で一番印象残ってるのはやっぱ何？ベラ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 よー。それ大丈夫。次、台風や大雨の日のあるある。これは家っていう設定で、ここ今家じゃあ私がお母さんやるからあなた、あ、あの朝起きてね。オッケー、じゃあお母さんやくね。おはようお母さん。おはよう。あれ今日雨強くない？あ、今日台風来るって言ってたよお母さん。ね、台風だよねこれ多分ね。台風だよね。台風だこれ。でも台風だけどね、なんか学校からね、うん、朝ね、あの LINE、うん、おドキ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 、気をつけて投稿してやって。ねえ、だから普通通りいつも通り行ってらっしゃい。いや台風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 気をつけて行ってらっしゃい。これはでもあるマジである。あ、うちもコロナでさめっちゃ長期間の休みあったじゃん、うん、でまた増えたじゃん、うんうん、だからそれでまたあるかなとか思ったけどさ、うん、結局なかったり、うんうん、あと雪降った時ね、うんうんうん、気をつけてきてくださいみたいな、うんうん、気をつけてって何みたいな。そう、東京めったに雪が降らないから、うん、雪降るとここ休みじゃない休みじゃない、うん、ってウキウキするのに結局全然行くみたいね、うん、で学校でも別に遊ばせてくれないし。そうそう、昼休みとかもさ、あ、外今日は出ないでねとか言って、そうで帰りめっちゃ雪投げた。そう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 、で怒られる。そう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 、そう定番ね、うん。これ一応文章を読むと、雨風すごい時休校かと連絡を待ち連絡が来たが大雨で風が強いので気をつけて投稿してくださいだった時の絶望感。マジでそれ、うん、一応でもカッコで電車通学の場合はリモートや休みもしくは午後からの授業などって書いてあるんだけど、まあね投稿するよね。こんなメール来たら投稿しない？うん、投稿したくないけど投稿しないといけないから。じゃあ次、職員室あるある。コンコンコン、ガラガラガラ。失礼します、3年2組のほのぼのです。山城先生いらっしゃいますか？あ、先生、山城先生どこいるか知ってますか？先生、あの山城先生どこいるか知ってますか？職員室いないですよね、どこいますか？さすがにこんな先生はいないけど一回静まり返るよね、ガラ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 って開けて、すいません。てかさ、思ったんだけどさ、職員室入った時さ、あの謎のルール、リュック置かないといけないのマジ謎だ。うちがさ、リュック背負いながらさ、失礼します、先生いますかって言ったら、うん、あ、あ、リュックすいません、つって、向き上に乗ってコンコンコン失礼しますって目の前立ってんのにやるっていう。あとなんか、うん、上履きあるじゃん、うん、あの外履きの方に入れちゃって、うん、そのまま帰っちゃったのね、うんうんうん、次の日学校に靴がなくて、そうそうそう、で、え、待って、いじめみたいな。
もしかしてみたいな、あるあるのやつじゃんとか思って職員室に先生、私の上履きがなくなっててあ、これがっつってなんか真ん中のでっかい棚みたいな中から出してきたっていうね。そうで、なんでなんでか分かるかって言われて、いや、分かんないしって言ったら外履きの方を言いたいだろうって言って、いやいや、困るってと思って別に自分のロッカーだからいいじゃんってね。ウケるね。なんか言うてくるもんなんだよ。ひなくれってきたからさ、上履きのまま行ってさ、そのままさ、ちょっとさ、ブーって拭いてさ、中に入れるからさ、言うて変わんないのにさ、それは仕事よね。子供の職員室にエピソードもいただけなかったので、2回ぐらいやるっていう。続きましていきます。恋愛あるある。あ、3人いないとできないね、これ。あ、じゃあ、ちょっと、島尾さん持ってくるわ。ちょっと待っていて。島尾さん持ってきます。ちょっとクッション使ってるからこれ。しまさちゃん今ちょっと男っていう設定ね。かわいい。ちょ、昨日のエーペックスクソ話しやすくない？わかる。で次ランちょっとあそこの2人で生きてるくない？距離近くね。今日放課後じゃダメゲーム。私しまさ好きだったんだけど。隣の女誰？なんか言いたことあるんだったら言ってこいよ。おい、付き合ってねえから。さ、仲いいだけだから。わかる。あれあれ、そのブチギレないでもらっていいですか？マジであるあるだよ。特にうちめっちゃあるあるなんだけどさ、結構さ、3年生になってからさ、周りに出たやつと話してたら、ホモってさ、前丸くんのこと好きなのって言って、いや、ただ普通に仲いいだけなのっていうの結構あるある。そう、ホモちゃん結構小学校の時から男の子と仲いいイメージが自分の中でもあるのよ。男の子って言ってゲームするっていうのが、そう、ゲーム好きだからそういう風な感じなんだけど、はたから見たらそう思われがちね。そう、暑い。ごめんね、ちまさん。ごめんね、ありがとう。ごめんね、ありがとうね。はい、しまさん演技上手でした。マジであるあるだと思う、これは。なんか小学校の時は余計あるあるで、中学校だと公にそのお前らっていうのはないけど、裏でこそこそ言われるから、あ、こっちやってんなと思って、そこの話の間に入ってきて、何話してんのって言って、ホモってさって言われるから、全くないよそういうのって。ちゃんと話すけどね。わかる。だからそれあるからちょっと男の子と話せなかったね、小中は。うちは別にボディタッチとかしないわけよ。まあ普通に話するけど、何やしたってやろうみたいな子もいるわけよ。しかも驚きないって言ってるのにやるから、うん、みたいな。私もそれが怖くて小中は全然声かけられなかったね。だから恋愛できなかった。高校も大学も恋愛ないけどね。どまーい、どまーい。ということで次いきます。休み時間と授業の声のボリューム。休み時間。マジでさ、昨日のさ、どう見た？ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと授業起立、気をつけ、礼。お願いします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 。言わないっしょ。言わない、一回だけ。うちも朝の挨拶言わないし、おはようございますから言って。言って、マスクつけてるからさ、今この辺でさこれちょっとマスクずらすっていうやつやってるけど私結構声出すの好きだから、発表とかもしたいタイプだから、うちも発表全然しちゃう。そこはそうなんだ。で続いて、自分が先輩になってしまうと。1年生。3年生のさ、あの先輩さ、超大人っぽくない？マジかわいいよね。マジかわいい。マジで憧れるよね。本当にかわいい。やっぱさ、オーラ違うよね、3年生。だからもう3年生の回だけもうすごいもんね、なんか。でもゴージャス違うしさ。ね、そんな、コーラ違うからやっぱ上級生感あるよね。あるよね。3年生。てか、うちは3年になったけどさ、全然なんか1年間強くね。全然違う。だって校舎変わっただけでしょ。うん。なんかさ、1年ってかさ、3年生かっこいいみたいな思ってるけどさ、別にかっこよくないもんね。別にもかっこよくない。受験生だし、辛い逆にみたいな。そうそうそう。そんなもかっこよくないよね。ただ校舎変わっただけ。はい、これあるあるです。マジであるある。部活入ってないからさ、うちは。なんか先輩とか言われることもないしさ、ちょっと仲良くなった女の子に、あ、ホモ先輩って言われて、言われて、あ、先輩なのかと思ってたけど、今年の後輩はさ、結構さ、ウェイウェイ系でさ、こうあんまりね、先輩感がなくなってるから、ノリが一緒だからってことか。それはいいね。なんかさ、差がありすぎるとか、例えば後輩がさ、先輩、すごいって言われたら、それは苦手なの。私もそれすごい苦手なんだけど、私部活入ってないよ。めっちゃ嬉しいんだけど、前提なんだけど、嬉しい。言われすぎると。じゃあ次、ドッジボールのルール。じゃあドッジボール開始。怖い怖い、怖い、痛い、アウト、痛い、ガヤガヤガヤ、痛い痛い痛い。ねえ、これ顔なんだけど、私の小僧どうしてくれてるの？ダメなしって言ったよね。ねえねえ、顔は
ダメだって言ったよ。小僧泣いてる顔じゃないから。その学校によって全然多分ルールが違うと思うんですけど、ドッジボールね、ドッジボールは顔面なしっていうルールが必ずあると思います。この前めっちゃムカついたのがさ、バンバンしてなくてさ、人に当てたのね、うんうん、でよっしゃーと思ってさ、うんうん、あ、やったーって言ったらさ、その子ずっといるからさ、もう一回もけ当ててやって中学2年生か1年生の時に男女合同でドッジボールやるんだけど、男子は自分の右手使っちゃダメみたいなルールがあったら、女子がいるから、か弱い女子がいるとさ、男子が当てるとさ、痛い、ウェンウェンって子が出てくるわけじゃん。チグハグハグチグハグハグハグね。そう、それでさ、だから男子は利き手は使っちゃダメみたいになってて、なのに男子が何回か使って女子にやめてよ。でそれを聞いたさ、ダンスの先生がさ、一回さ、集合って言われて、で女子もさ結構キャーキャーうるさいからさ、こちら YouTube あるあるなんですけれども、カメラがぶち切れました。カメラが熱くなっちゃって切れちゃったんですけれども、先ほどドッジボールの話してると思うんですけど、あの完全に話してた内容を忘れてしまったので、これ以降割愛。次、じゃあこれも島尾さんに登場してもらいましょう。恋愛あるある、いらないって島尾さん、いらないって。恋愛あるある、1日目。私高橋海人くん気になってるんだよね。え、そうなの？かっこよくない？高橋海人くん、かわいい。高橋海人くんかわいいの、かわいいの、かわいいの、かわいくない？結構気になってて好きなんだよね、私。言わないでね、これ誰も言わないで、絶対言わないでよ。次の日、ダメなんじゃって高橋海人くん好きでしょ。何、島尾さんそのこと知ってんの？え、島尾さんじゃあなんで私が高橋海人好きなこと知ってんの？え、みんな知ってるよ。え、みんな知ってる？何、怖いこと言ってんの？島尾さんやめてよ。はい、あるある、あるある。もう言ったら学校で内緒話は通用しません、うん、ダメだよ。内緒話っていうのは言ってもいい内緒話だったらまだしも、言われちゃ嫌なことは絶対に発信しない方がいいと。でもさ、好きな人バレるって結構良くない？あ、私別に好きな人とかいなかったからさ、バレたりとかなかったら、バレてもいいかもないけど、バレたらだって嬉しくない？あ、でも難しいね。バレていい恋愛したいね。変な噂流すのやめてほしい。うち行ったこともないところにそのこと言ったとかで噂が流れてて、え、それソースどこって聞いたら、え、うん、ソースどこって何？最初に言った人誰みたいな。え、ソースっていうの？ソースどこみたいなのを言った。なんか噂だから本当かどうか分かんないよみたいな。じゃあ言うなよって思いながら、うちがその仲いい子と水族館に行ったみたいに流されたんだけど、うん、行って嬉しいと思って。そう、ウケるじゃん。そう、私も全然ある。あ、めんどくさいなね、あれ嫌だよね。本当に言ってるんだったらまだその言ってないのに言われると、そう、あ、ウケるから、なんてなる。どうした？なんでそんなにさ恋愛に全部結べたくなっちゃうの？次、島さんまだいるの？いるよ。私ね、すごい今島村行きたいの。授業中の連鎖。男設定の。これガチあるあるだよ。これあれテストだよ。いや、2年生の時にやって怒られた。なんか、いや、うちはやってないのね、笑う側だったからさ、うちの斜め後ろの男子と、そことつながってる連携の仲いい男子がいるんだけどさ、その子発祥なんだけど、その子発祥でさ、うんとか言ったら、みんな、うんとか言ったり、一人、咳とかも汗全くしてないのに、とか言ってて、連鎖やりすぎて先生に、お前さ、何やってんのって切れられるっていうのを見るっていう。ご時世的に好きって嫌だよね。じゃあラスト、担任が授業の時あるある。はい、じゃあここが、こうなって最後 x イコール2になります。時間的に10分残ってるんだけど、もう次帰るからみんな後ろ全部荷物片付けて5分で準備してください。担任がさ授業だとこういう風にさ10分前に終わったりとかするときは超ラッキーだよね。はい、じゃあ、キッズ、はい、気をつけレイ、さよなら。さよなら。はい、さよなら。あ、まだ授業終わってないから、チャイム鳴るまで出ちゃダメね。チャイム出たらみんな出ていいからね。ほんと。サイクあるあるね。これは、3年になってからは亡くなったけど、担任の先生の話が長いから。いるのよ、その当たり外れがあって。当たり外
忘れて言うね。2年生の時はマジで先生が秒で終わって、こう言うこともパッて言ってパッて終わらせる感じだから、一番早かったんだけど、給食の前とか放課後帰る時とかのね。でも3年生になってからやっぱさ、伝えることが多くなったわけじゃん。なんか後ろに何々掲示してたの見てくださいとか、そういうのが多かったり、なんか今日こういうことがありましたみたいに日直が言うと、日によってね変わるんだよね、その速さが。そうだから2年生だけマジで早かったです。私の時もこれはよくあった、うん、何の時かな、なんかインフルかなんかが流行った時、うちは中学の時コロナなかったからさ、インフルエンザが流行った時はマジで早かった、その担任の先生じゃなくても他の先生の授業でもそのまま解散ねって言って、終わったらすぐ解散だった。緊急の時はさ秒で返してくれるけど、緊急じゃなかったらなんか結構長引くっていう。でさ、友達とかが他のクラスだからさ、うち一緒に帰ってる女友達がね、ずっと待っててもらうのもさ、申し訳ないなと思いながら、待ってるなと思いながら、最後終わんないかな、そう。だから結構あるあるだよねこれは、うん、ということで以上12個のあるあるをご紹介いたしました、うん、島浅ちゃんが途中から参加したんですけれども、ありがとうね島浅、今日はありがとう、ありがとう、今日はありがとうね。はい、ということで島浅ちゃんにも帰られたんですけれども、いかがでしたでしょうか。私も学生経験してるし、めちゃめちゃ共感できるコメントがたくさんありました、ね、他のコメントにも結構共感できてたよね。そうそう、すごい悩んだんですよこれ。本当は50個ぐらいピックアップしたんですけれども、そっからまた絞って12個にしたので、マジでみんなもう超共感できるっていう感じで、コメント見るだけでもめちゃめちゃ面白いので、ぜひよければノイノのコミュニティ見てみてください。で、もしあるあるかぶってても大丈夫なので、あればコメントしてくれると嬉しいです。ということで、私もめっちゃ共感した今日の動画と思った人、グッドボタンチャンネル登録よろしくお願いします。島浅ちゃん学生、幼稚園児、何歳児と思った人、グッドボタンチャンネル登録よろしくお願いします。ほのぼのちゃん学生だから、ほのぼののあるあるも聞きたかったなと思った人、グッドボタンチャンネル登録よろしくお願いします。それではまた次回のあるあるお会いしましょう。バイちゃん。